こんにちは、森田和也です。今日は私たちが設計した法然院の家という建築の紹介をさせていただこうと思います。法然院の家は京都市の哲学の道のすぐ近くに建つ築100年近い路地奥の長屋を改修した建築です。周囲は住宅地ですが、敷地の東側に大文字山へとつながる緑地があって、京都市内の眺望も開けたとても魅力的な立地です。東側の緑地が丘のような地形になっていて、2階から正面にその緑が広がっているのが見えるので、2階部分を家族が集まる場所に、1階部分を寝室や浴室などのプライベート性の高い空間を設けました。既存建物は増改築が繰り返されていて、築100年ぐらいの建物なんですが、構造的にも非常に混乱して不安定な状態だったので、既存の柱の半数近くを入れ替えて大々的に構造改修を行いました。基礎部分も古い石の基礎と布基礎が混在していたので、鉄筋コンクリートで補強して一体化させました。隣の家とつながった長屋の建物なので、建物の剛性を極端に高める合板を使わずに、隣の家と同じ土壁を用いた柔らかな構造としています。外壁の位置は全く変更を行っていませんが、そこに開ける窓のレイアウトや大きさについては、居心地のいい窓辺の居場所が家のあちこちに生まれるように配慮して設計を行いました。この家の設計で私たちが最も大切にしていたことの一つは、時間の設計についてです。例えば工事中の空間の持つ躍動感が完成した途端に失われてしまうのは、完成させることによって時間が見えなくなってしまうからではないかと考えています。リノベーションされた空間でも、既存部分と改修部分を大雑把な2つの時間と捉えるのではなくて、より解像度を上げてみる。そうすると既存部分にも度重なる増築などの重層する時間があって、改修部分にも基礎、柱、梁、胴縁、下地というものが組み立てられていく時間が重なっていることが見えてきます。法然院の家では既存の建物が積み重ねてきた時間をできるだけ尊重するために、古い柱の傷や塗装を無理に補修せずに、改修行為が過去の時間を覆い隠してしまわないように細心の注意を払っています。また改修のプロセス自体も、この建物の歴史の一部として可視化されるように、壁や建物の下地の片側だけに合板を貼るなど、完成させるための仕上げを施さないようにしています。そうして残った過去の痕跡の上に、新しい生活の痕跡が塗り重なれていくような、いつまでも完成しない絵画のような、そんな空間であることをこの改修では目指しています。